ここにいないあなたへ。平原をずっと一人で歩いたよ。地平線を目指して。あなたのことを考えながら。僕は強くならなければならない。そう自分に言い聞かせてみるんだけど、ついあなたの顔が浮かんできて、そしたらふっと涙が溢れた。ここでは周りに誰もいないから、思いっきり泣いたよ。僕はずっと泣かなかったから、泣いて全てを流したくなかったから、ずっと我慢していたんだ。でも、ここでは自然に涙が流れてた。地面に膝をついて、赤ん坊のように、ワンワン泣いたよ。何時間も泣いたから、すっかり涙が空っぽになったよ。ふと見ると足元に、涙のような形をした釣り鐘草が一輪咲いてたんだ。風が吹くと揺れた。風が吹くと、釣り鐘草が僕を慰めるようにさ、ゆらゆらと揺れたんだ。あなたが忘れられない。あなたにここにいてほしい。